な動物は何ですか？お、好きな動物ね、ヤブイヌ。ヤブイヌ知ってるし。ヤブイヌ知らないです。なんで？クマみたいな顔して犬がいるし。クマみたいな顔した犬。そう、ポケモンみたいな。ヤブイヌだって。ぜひね、Google で画像検索してほしいです。ぜひお母さんに画像検索してもらってください。ヤブイヌ。はい、ありがとうございます。では次。次の質問したい方は、はーい、はい、はい、じゃあ質問お願いします。中の人は誰ですか？すごい質問来ちゃいます。なんだし、中の中の人っていう話だったんですけど、そんなこと何言ってるし、ね、え、中にはね、果肉と果汁しか詰まってませんだし、それと、しいて言うなら、君たちの夢が詰まってるんだし。はい、ということで、大丈夫ですか？ダメだしよ、詰まってねえんだし、夢が詰まってるんだし。はい、ではまだ質問いきますかね。結構弾ける、いくら弾けちゃったらしい。いくら弾けちゃったらしい。ドロドロなし。
あれ結構汁飛ぶと大変なんですよね。ということで、そろそろ残念ながらお時間となってしまいますので、楽しい時間はあっという間すぎたくした本当にあっという間ですね。ということで、最後、せっかく北海道にアマンボウです、ね、北海道に来てくれたふなっしーを、最後に皆さんでお見送りしていただきたいと思います。ナッシーコールでお願いいたします。ふなっしーがナッシーナッシーって言ったら、続けてナッシーナッシーって言ってほしい。ナッシーオッケー、せーの、ナッシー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 ありがとうナッシーガツーシャじゃあ北海道の皆さんなかなか会えないので、ちょっと写真撮影会ということで、ぜひランポーズが決めていただいてですね、皆さん最後の写真撮影のお時間ですので、ぜひたくさん写真を撮ってください。お願いします。じゃあ、ジャンプ写真撮るよ。